皆さんこんにちは、アニアセヨ編集長マジです。今日はキム・ソノさんの出演作品について語っていきたいと思います。はい、ということでですね、皆さんお待たせいたしました。キム・ソノさん大好きな方もいらっしゃるんじゃないでしょうか。大好きな方ぜひ挙手を、挙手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 。はい、ということでですね、私ハンチ部長のもっと前からですね存じ上げてはいたんですけれども、そろそろね日本でも認知高まってきたんじゃないのっていうところで、ようやく勇気を振り絞ってキム・ソノさん特集をねやらせていただきたいと思います。まあ今ね弓町ちゃちゃちゃもやってるし、そろそろ皆さん知ってるでしょっていうね期待を込めて今回やるんですけれども、これもね一人のね俳優さんを取り上げるっていうのをね YouTube チャンネルでちょっと難しいんですよ。その人のパーソナリティなことは事実と異なることを言うのはあまり良くないなと思ってあんまり取り上げるつもりはないんですけど、その出演作品とか皆さんにお勧めしたいなって思えるものは積極的にお勧めしたいなと思っていて、でそこでずっとねキム・ソノさん取り上げたいなと思ってたんですけど、日本の皆さん多分スタートアップでしか知らない気がすると思って、ちょっと弱いなみたいな、まだかな、みんな気づくの。この逸材にって思ってたんですよ。でもちょっと海町ちゃちゃちゃ来てから、だいぶこう、来てるんじゃないかなって、そう思ってきたので、取り上げますね。で、キム・ソノさんとは、実はね、舞台出身の俳優さんでして、2017年に初めてテレビ進出したんだって。意外でしょ?そこからタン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 ってもう今2021年まで来てるわけなんですけど、今まで出た作品全部を紹介するわけではなくて、かいつまんで紹介できたらなと思っております。で、最後の方にですね、最新の情報もお伝えしていこうかなと思いますので、そちら、ぜひ、途中で離脱せずに高評価とチャンネル登録もお忘れずにぜひ見ていただけたらなと思います。最後まで楽しんでください。それでは早速どうぞということですね、やります。でまず一つ目、出演作品はキム課長とソリジです。キム課長とソリジは私が大好きなドラマですね。主演がナムグンミンさんで、ピンハネ専用の会計士が社会の不条理と戦いながら繰り広げる痛快なオフィスコメディ、まあオフィスラブコメディって言ってもいいかな。で 2PM のですねジュノ君とのロマンスにも注目ということで、これまたねネタ要素が満載のドラマでございます。この時のプロデューサーからも高評価を、ね、いただいたそうなんですよ。でここから評判が広がっていって、今回はね紹介は控えるんですけれども、最強配達人とトゥーカップスっていうのに出演をして、なんとねこの2017年 MBC の演技大賞の新人賞と優秀賞を獲得してしまうんですよ。すごいよね。いきなり、そう、取っちゃうんですよ。すごいのよ。で、そこからですね、次、2018年に入ります。二つ目です。二つ目は、100日のロー君様。ロー君様。間違えました。100日のロー君様です。これね、毎回ね、言い間違えります。これね、4に出るきっかけにもなった作品になるんですけど、これはエクソのディオ君が出てるやつですね。まあ、皆さんもね、ご存知の方多いと思いますし、こちらネットフリックスで見れるので、ぜひ見てください。これは2018年に大ヒットしたドラマになるんですけど、頭脳明快でありながら、失眼症って言って人の顔を覚えられないハンデを持った役人を演じて、もう人気も急上昇したんですよ、この時。このドラマ自体が宿命の婚姻だったり、運命の愛だったり、エクソのディオ君と、あとナムジヒョンさん演じる失った記憶を取り戻そうとするセジャの100日間の愛を描くミステリーロマンスっていうところで、結構ね大事な役回りだったんですよ。なのでこう余計にね注目度増し増し、プラス時代劇ですごい似合ってたんで、ぜひ見ていただきたいなと思います。普通にかっこいいしね。だからあそうなんだ、出てたんだっていう人もねきっといるんじゃないかなと思います。そして3つ目、2019年に君のハートを捕まえろっていうドラマに出演します。でこれがムングニョンさんと共演したドラマになっていて、この時では主演に抜擢されるわけなんですよね。そこではですねエリート警察官役を熱演しています。なんか結構さエリートとかさ、さっきも役人だったじゃん。だからできる系のキャラが多いんだろうね。真面目に見えるというか、できる人に見えるというか、そういう感じなんだろうねきっとね。でそれはムングニョンさん演じる新人の警察官と原則第一の片物冷静警察官を演じたんだって。で正反対コンビが繰り出す地下鉄警察ドタバタラブコメディということで、まあ、ソウル行ったことある人だったら知ってるイケメンが出てきたりっていうところでも楽しみがあるドラマになってます。でこれもねエリート警察官だから面白いんじゃないですかっていうそう警察官役もねすごいかっこよかったですよ。結構トントン拍子で来てるって言っても過言じゃないんじゃないかなと思います。あもちろんめっちゃ苦労されてるけどね。でまあここからねカカカカカッと上がっていくわけですけれども、4つ目、これ何だと思いますか皆さん。はい、そう、スタートアップですね。4つ目はスタートアップです。もうここでもう、キム・ソノ、キム・ソノ、キム・ソノみたいな。もう、ガガガガガ
らっともうね認知が上がるわけでございます。スタートアップでハン・ジンジョっていうねハン・ジュピョンという役を演じました。ハン・ジュピョンっていう役はですね主人公のメンターの役でも実は昔からつながりがあってでもねここね説明するとちょっと長いんだけどそのメンターとしてじゃなくて一人の人間として好意を寄せているのかいないのかみたいなところがあったりとかその昔の腐れ縁のところからいろんなことが紐づいていくっていうドラマなので起業を志す女の子の話なんですよ。ナムジュヒョク君とスジちゃんが中心になって話が展開されていくんですけどそこでナムジュヒョク君と三角関係になるのがそのハン・チーム長なんですよ。ハン・チーム長とナムジュヒョク君の役の掛け合いとかもすっごい面白いしめっちゃいい人の役なんですよ。これがまたそうめちゃくちゃいい役ででもだからこそなんか報われてほしいみたいな。で私もね多分ね動画に出してるんですよ。あなたはジピョン派それともドサン派みたいなやつが出てるんですけどで私はもうそのハン・チーム長の小説映画を守りたいみたいな会の会長やってるんで勝手においおいおい何をやってんのよっていうところの声に奥手すぎるところだったりちょっといい人すぎるがゆえのお悩みみたいなところがありまして叶わずみたいなところもあったんですけど、まあ、スタートアップはね私も今でも何度も見返してるぐらいすごく素敵なドラマだし大好きなドラマの一つなので100日のロー君さんも絶対見てほしいけどスタートアップもっと見てほしい。てか見てない人は本当に見てほしいですし夢を追いかける全ての世代にね共感をもたらすそんなドラマになっておりますので明日も頑張ろうっていう一歩勇気がもらえたりとか私もできるかもってそんな風にね後押ししてくれるドラマになってますのでぜひぜひぜひ見てください。本当にお願いします。スタートアップ大好き芸人からお届けでした。現場から以上です。はい、ということでラスト5つ目いきます。5つ目は海町ちゃちゃちゃです。今やってます。もうちょうど今やってる。これね面白いですかみたいな結構聞かれるんよ。ドラマってねこれ私ねもう分かった分かっていてもとかもういろんなこと語ってきました。私リアルタイムここで分かったことがある。だいたいね8、9、10話あたりでねそれ面白いらしいですねっていう人たちが現れるんよ。いるでしょ今見てる方々の中にもまだ見てないけど面白いかなと探っているそこのあなた絶対見た方がいいです。特に10話はね神回でございます。本当にもう神回確定。で、そのね、うまちちゃちちゃみたいなね、私の動画もね、よりより楽しくなりますから、本当に。もう心の底から楽しくなりますので、ぜひ見てください。もう本当にお願いします。うまちちゃちちゃはね、もう本当に、この令和1、ほのぼろとしたピュアラブストーリーでございます。もう令和1、言っちゃう。始まってすぐだけど、令和もね。一番、絶対一番。今まで見た中でも最高のヒーリングドラマになってます。ここではですね、万能に、万能フリーターの役ですね。実はですね、賢い大学出てたりとか、喧嘩強かったりとか、なんかもういろんなことがあるんですけど、まあ、なぜか知らないけど、万能フリーターをやってるんですね。もう最低時給でね、自分は働いていて、みたいな感じで、これだけ聞くとね、聞こえ悪いんですけど、本当にね、たくさんの資格を持っていて、それこそ宅建みたいなさ、不動産の売買できる資格だったりだとか、内装工事とかまでできちゃうし、もう何でもできるんですよ。なんだけど、昔のトラウマなのかな?トラウマを抱えていて、まあ、癒されていく過程というんですか?とか、結構バリキャリで、ソウルで歯科医をやっていたけど、田舎で開業することになり、田舎の良さに触れ、みたいな。そんな二人が惹かれ合って、みたいな。ドラマなんですよ。で、田舎らしい、その人とのつながりとか、良さとか、もう今この現代、ね、疲れることいっぱいありますよね、皆さん。わかります。私も疲れることあります。あるんですけど、まあ楽しく生きてますけどね。そんな中でも、人とのつながりって大事だよねとか、私たちに大切なことを教えてくれる、そんなドラマになってますので、まだ迷ってる方絶対見てください。見てるけど、マジの語りまだ見てないみたいな人、今すぐ見てください。私、1、2話からも全部語ってますから、もう今、10話まで終わりました。全部語ってます。リアルタイムで語る。それ私しかやってないんじゃないですか?こうやって顔出しでね、やってるのも多分私が。まあ他にもやってるかもしれないけど、頑張ってね、語っておりますので、ぜひ楽しんでいただけると嬉しいなと思っております。ということで、本日はですね、キム・ソノさんが出演されているドラマを5本お届けしました。皆さんいかがでしたでしょうか?中にはですね、ネットフリックスで見られるものもありますので、ぜひ見てください。スタートアップと100日のロー君様は今でも多分見れるはずです。スタートアップと海町ちゃちゃは絶対見れます。100日のロー君様はなんかね、一回聞いたりしてた。うん、でも多分大丈夫だと思う。ありますので、ぜひ見てください。ということで、またいろんな俳優さん語っていけたらいいなと思っておりますので、まあ、再生回数これ重要なんですよ。ね、ぶっちゃけね。そう。伸びなかったもね、なんかちょっとあんまり良くないから、たくさんの人にね、知っていただけて、楽しんでいただける、そんなコンテンツ作りをしていけたらなと思っておりますので、もしリクエストあれば、ゾックゾックと、ぜひぜひコメントお待ちしてます。
よろしくお願いします。ということで本日もご視聴いただきましてありがとうございました。チャンネル登録と高評価お願いします。そしてコメントも全部読んでます。はい、いつもありがとうございます。たまにコメント返しとかもしてますので、ぜひ反応もいただけると嬉しいです。インスタグラムとツイッターとTikTokもやっております。インスタグラムではよりね、私生活に寄った感じの発信をしておりますので、ぜひ覗きに来てください。それではまたお会いしましょう。ありがとうございます。